はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。カールおじさん様、生ハゲの息子と姉様、シャドーガーデン様、ユーニー様、やすし様、高橋様、猫田雅子様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして誠に誠に恐縮でございます。ありがたーく頂戴して政治活動資金と河野太郎裁判費用にさせていただきたいと思います。ついでにチャンネル登録もよろしくお願いいたします。メール等に登録もしてくださると、嬉しいであります。石破総理、今日もパヨ界隈にストレスを与える、総裁選前浦賀に議員、主に清和会ですねについて、ふさわしい候補者か党として責任を持たなければならない、公認しないって可能性を示唆してたんで匂わしてたんですけれども、総裁選後公認する比例重複立候補も OK、 今までと全く変わらない扱いに決定いたしました。非公認とした上で新たな候補を擁立する時間的余裕はなく、妥協する方向に傾いたようだ。新たに39人も用意するのは、まあ、無理ですよね。世論です。は、なんですと、日和すぎやろ。完全にイカサマ内閣やんけ。上の人がそう言うから、さすが朝令暮改やろ。あー、またぶれた、全部嘘さ、そんなもんさ、たった一晩で憑依されたな。いらんこと言うし何もしないし、岸田よりひどい、パヨ界隈が相当なストレスが溜まってるよ。候補者に党が説明を持つイコール不記載議員39人公認しないってことにはならないと思うけど、これ党が候補者に責任持ちますは当たり前のことを当たり前に言ってるだけであって、期待に目を輝かせたパヨにはこれが非公認宣言と見えたみたいですね。勘違いで勝手に期待してその通りにならないと後頭部を蹴られたとか言って触る、さあどこの国の特徴でしょうか。自民党としては4月に不記載議員39人をすでに処分しているので、さらなる処分はですね、後出しになって反発すごいものになりそうだしね。4月の処分の内容なんですけれども、世耕前参院幹事長と塩谷元文科大臣、離党勧告を受け離党しております、自民党じゃなくなっているこの2人、下村博文、政務会長と西村経済大臣、経産大臣、前経済大臣、1年間の党員資格停止、自民党員の資格ないよみたいな、ってことは自民党本部にも入れなくなってるんでしょうか。高木前国対委員長は半年間の党員資格停止、前の前官房長官武田元総務大臣、林元経産大臣、平沢元復興大臣は1年間の役職停止。まあこれ自民党内の役職停止されたって、まあ痛くもかゆくもねえよな。不記載額が1000万から2000万円、これ5年間でね、の議員は半年間の役職停止、500万から1000万の議員は訓告処分、戒告処分、ってことは500万円以下の、議員は怒られもしなかったんでしょうか。5年間の不記載が3526万円と最も多かった二階元幹事長は次の選挙に立候補しないということで不処分だって。ここで処分したら、じゃあやめるわ自民議員はやめないけどってなりそうですもんね。塩の谷と世耕の離党処分以外はなんだか甘々処分だわな。だがそれでも判決済み、罪を罰を下してるんで、世間が許してないからとこれに新たな罰を付け加えるのはさすがに法治国家っぽくないですよね。総裁選前に曖昧なこと言って不記載議員の反発買ったんで、不記載議員はこぞって高市さんに投票したんでしょう。清和会と麻生派だもんね、高市さん投票したのはね。いつでもどれでも賛否を明らかにしない政治家って、政治家としてはどうなんだろうねこれ。パヨ界隈が裏切られたと言って騒ぐんで、これはこれでいいですけどね。これまでリニアについて懐疑的だった石破総理、一転して岸田政権の方針を踏襲する、早期会議業を実現したい、総理になったら急にリニアを進めたくなった、みたいであります。まあ背後には岸田がいるんですけれども、石破の背後に岸田ありと、世論です。川勝を裏切るのか、リニアは絶対に必要なことぐらい石破でもわかる。党内に後ろ盾ないからいろんな人の配慮で必要でがんじがらめやな。
言説をコロコロ変えるのがゲルの信念。つい先日不要と言ってた気が自分の意見ないんか。これを止めたら二度と鉄オタと名乗れない。今からやめても国が貸した350億円は返ってくるものじゃないし、日本の技術力向上ってことで期待したい。原発ゼロにすると言ってたけどやっぱ再稼働します。すごい鳩山を感じる。村山富市総理、自衛隊は違憲だと思ってたけどやっぱ合憲だった。パヨを後ろから撃ってる。コロコロ変わってもいいじゃない。総理になって見たかっただけだもの、ゲルを。反安倍だからと心情的に応援してたマスゴミ、唖然としてそうと。ゲルが懐疑的だったって言ったって、どうせね、本当に必要かどうか議論を深めなければならないとか言って賛否から逃げてたんでしょ。それを勘違いしてですね、勝手に期待してたってオチじゃないの。大金かけた巨大プロジェクト今更中止できるわけもなく、そんなことしたらですね、すでに工事しちゃった部分倒産だってことで賠償問題になりますよね。300キロでこんなに揺れないって新幹線に外国人は驚くそうであります。リニアは宙に浮いて地面に接触せずに滑空するんで、新幹線よりもっと揺れないはずなんですよね。観光の目玉になりますよね。川勝はじめパヨ界隈がリニアに反対してるのって リニアが妬ましい、それと日本の評判が良くなることを阻止したいっていう中国、韓国、北朝鮮の意向と支持と資金を得ての工作活動ですからね、あれ。せっかく期待した石破が総理になったのに残念でしたね。工作頑張ったパヨはストレスで免疫低下して風邪ひけって感じ。日経新聞調査、衆院の投票先は首都圏、自民 33%、 立憲 17%、 維新 8%、 内閣支持率 45%。 関西圏、自民 33%、維新 22%、 立憲 13%、 内閣支持率 53%。 内閣支持率、18歳から39歳の若い層が 40%、39%、 40-50 代が 51%、 60歳以上 56%。 年が上に行くほど支持が高かった、石破支持が高かった。世論です。テレビ見てる高齢者ほど石破か。都市部は高市さんが票を取ってたしな。テレビ付けの高齢者と主婦が支持している石破内閣、これなら惨敗はないか。党内の人気がないから選挙が全てだな。立憲は議席大幅減が確定的、なりふり構わずブーメランを投げつつしかない。だから解散するんだって、野党がわめつさんだよね。立憲支持率、首都圏で自民にトリプルスコア、関西でダブルスコアでは到底政権交代は無理ですね。言ってる立憲議員どもも、自覚あると思うけどね、こんなの無理だよな。都市部60歳以下高市さん、地方60歳以上、石破支持は数字からも明らかであります。やはりこれはテレビ洗脳の程度の違いでしょうね。テレビ付けほど石破支持に傾くと。なぜ石破がこれほどテレビに押されているかというと、どの韓国メディアの取材にもですね、日本は謝罪したりないとか向こうが喜ぶようなことを答えてたんですよ、今までずっと。なので石破総理が実現したらですね、新たな賠償せしめられるかもしれないって、本国の連中も日本のメディアの中の韓国人、ほぼ全員なんですけど、もう大期待しちゃったんじゃないですかね。とある在日韓国人もですね、石破総理なら自民政権でもいいって言ってたしね。毎日調査、高市さんの今後に期待する 43%、 自民党支持者限定だと 57%、 根強い人気を示したと。自民支持者の6割近くに、まあ党員票を一律でしたもんね。決選投票、石破215票、高市194票、21票差で1割程度しか差がなかったですもんね。世論です。高市さんを持ち上げるとはどうした毎日気でも狂ったか。高市兄貴期待してるで。石破政権は短命になりそうなんで、距離を送るのは正解だと思う。自民党員が逃げ出してるから地方議員も真っ青。党員票1位だし、そりゃ石破には敵の敵はいるけど味方はいない。討論聞いてりゃ高市さんになるよ。他がポンコツすぎる。原発推進、リニア推進、別姓先送りと、まるで高市総理になった気分。石破総理でも高市総理になった気分。自民党が大敗すれば高市さん待望論が出てくる。二連ポスターに石破と並んだら有権者はドン引き。私もそう思う。高市さんが浮上するかしないかは
やっぱ選挙結果次第ですね。これが議席微減でもですね、裏金で評判が悪かったのにこのぐらいで済んだ、大勝利、石破総理が勝利宣言するかもしれんし、逆言えばですね、党内不人気で味方いない石破総理には選挙ぐらいしか自分の求心力保てる方法ないんですよね。立憲と共産の共倒れで少しでも議席増えたならば、裏金で評判悪かったのに減らすどころか増やせて大勝利、石破総理が浮上してしまってですね、高市さんの求心力低下しちゃうな。なので今後の我が国のためには、長い目で見たら石破が勝ったって言えないぐらいの結果がいいのかもしれないな。高市さんが今後浮くために、発足時内閣支持率第1次安倍内閣 71%、 第2次安倍内閣 62%、 菅内閣 75%、 岸田内閣 57%、 石破内閣 51%。 わわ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 、現行の調査方法になった2002年以来過去最低となってしまいました。石破総理周辺低すぎる、 70% ぐらいいくと思った。毎日でこの結果は厳しいと、世論です。村上効果だろうな。70なんていくわけねえだろ。50でも高すぎるわ。まさか本当は嫌われてるんじゃ。投票日までまだまだ下がるだろ。普通に高いと思ってたがそういう数字だったのか。半年も経たずに 30% 台。選対本部長があれだし、あれとは小泉、進次郎のことですか。パヨのガス抜き担当だったのに石破がね、高市さんだったら80だったな。石破についたバカ議員どもが落選しますように。石破について勝ち馬に乗った気でいた自民議員はご愁傷様、だから高市さんにしとけばですね、初の女性総理って言われたのに、あれほど言ったのにね、石破のツーショットポスターでせいぜい頑張ると言えよ。立憲野田代表、維新共産民民など野党に呼びかけ、裏金議員の選挙区だけでも一本化しませんか。民民玉木代表、うちの候補の選挙区に対抗馬を出さないなら…維新馬場代表…共産田村委員長、共闘の基盤は損なわれた、呼びかけはうまくいかなかった模様であります。世論です。不記載はお前ら野党もだろ。立憲の言う一本化って立憲以外の候補を取り下げてくださいってことだろ。青森に民民の候補いるんだが、立憲はそこにも候補立てようとしてるし、言ってることとやってることが違う。野党にも議員の不記載はたくさんあるでしょう。共産は候補200人以上乱立させるらしいよ。つまらんリンチはやめて、司法の判断と有権者に任せておけばよろしい。裏金とか桜を見る会とか、マスコミは大騒ぎしてるけど、増税の方がいいやと。不記載議員の選挙区は、不記載議員が当選してるか少なくとも、比例復活できるぐらいは接戦してる土地ですね。ここに野党一本化候補をぶつけるっていうのは、いいアイディアと思うが、実現困難では。立憲は言い出しっぺだが、じゃあここはうちは引きましょうなんて譲る気さらさらないと思うぞ。落選議員も党から生活費もらいながらですね、ずっと地元で活動地道にしてるわけだし、そうした人にやっぱりお前出るなっていうのは酷ですよ。共闘拒絶した野田佳彦に激横共産党、全国で200人以上立候補させると息巻いてるし、まあ無理だと思う。立憲大嫌いマンの維新馬場代表、立憲大嫌い、民民玉木だって立憲とは原発政策で考えが合わない、原発を動かして電気代を安くしてもらいたい、自動車、電気、電力、その他製造業の労働組合に支援されている民民としては、立憲と組んだらじゃあなんで分裂したんだよって支持者を裏切ることにもなるしね。まあ無理だと思います。今日の単身です。千葉県鴨川市の電柱から電線約 1600m が盗まれ、漁港が真っ暗に、日本で今までこんなことありました？聞いたことないですよね。多分不法滞在の犯罪組織の仕業ですよねこれ。通電してる電線を一体どうやって感電せずに盗んだんだろうね。地震が多い日本はですね、ヨーロッパみたいに断線した時に復旧にコストと時間がかかる地中埋め込みにできないんですよ。地上剥き出しなんですよ。今後こういうのがですね、盗まれまくったら、電力供給不安定となり、経済的損失計り知れないですね。今回だって漁港が真っ暗ってんだから、急にね大きな工場止まっちゃったりしたら大損害じゃないですか。水道施設への攻撃は刑法142条から147条、飲料水に関する罪で、
特別に重罪ってなんですけど、電線に対するチームをですね、新しく作って厳しく罰する必要ありそうだな、死刑と あってもいいよ、もうあの電線に対する罪。コザック IMF 報道官、物価見通しなどのデータに基づいた上で徐々に政策金利を引き上げるべき、当たり前のことしか言ってないんですけれども、イメージ操作に長けた共同通信の手にかかると、これが物価見通しなどのデータに基づいた上で徐々に政策金利を引き上げるべきと話したと、様子見ながらってあの部分すっ飛ばして金利上げろって言ってたと印象操作しておりました。共同通信はこういうのちょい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 やりますんで、皆さん共同通信と見たら聞いたら眉に唾全部疑ってかかるぐらいがちょうどいいであります。イスラエル国連グレテス事務総長を入国禁止措置、これイスラエル国連脱退の流れじゃないですかね。代表を堂々退場す、日本がやったみたいに、まあ、日本がやったのは国際連盟ですか。我が国にとっても、国連なんか百害やって一利なしだし、多額の負担金出しといてその金で反日活動されるんだからバカバカしいっちゃないよね。いきなり脱退は難しいんだったら、さわったさわった離れていけばいいんじゃないの。お金ないんですっつって、あのたまに負担金滞納したりなんかしてね、もう払いたいんですけどお金ないんですとか言って、10年ぐらいあの滞納したら国連費上がっちゃうからね。というわけでチャンネル登録よろしくよろしくお願いいたします。デトックスジャパン。